はい、どうも、スリフト東京スタッフのトールです。ということで、今回なんですけども、スリフト東京アウトレットを開催いたしますので、それについてね、今回話していこうかなと思っています。はい、まあ、アウトレットっていうだけあって、今、店内に並んでる商品すべて表示価格がかなり下がってます。はい、これコートとかだったら4900円とか5900円で、シャツとかだったら2900円から3900円。まあ、コートレパンツもそんぐらいですね。2900円からで、フリースもそんぐらいです。大体ね、もう5000超える商品がほとんどないです。で、コートとか、まあ、アウターとかに関しては5900円、6900円でついているんですけれども、このアウトレット期間限定で、3点購入でお会計すべて5000円になります。これをね、ぜひ皆さん利用していただきたいなと思っていまして、コートとか例えば5900円とかでついているんですけども、これ1点会計した時、お会計6000円じゃないですか。だからもう2点買うと、会計5000円になるんですよ。だから、1着買うより、3着買った方が安いっていう今謎の仕組みになっていますので、あのマジでこの時期ね、服まあちょっとセール、年始セールで買い足りてねえなとか、年始セール行けなかったとか、そういう方にはね、ぜひうってつけなんじゃないかなっていうことで、まあ、3点ということでちょうど組み合わせで買いやすいんですよ。トップスパンツアウターっていうね、はい、そこら辺もぜひ利用していただけたらなと思っております。期間限定ということで25日までね、このアウトレット仕様になっているんですけども、開催している店舗はここの下北沢南口店とあと原宿店です。はい、でやっぱね、そのアウトレット仕様っていうことで、やっぱ表示価格下がってる分、なんかすっげー激レアなブランドとかヴィンテージとか、なんだろう、すっげーサイズのいい何かとか、まあなんかすげーイケてる系っていうのは、やっぱね、ここには置けないものも出てくるんですよ。激レア商品みたいなやつは全て下北沢北口店に置いてます。そう、本来のスリフトグレードっていうのは下北沢北口店で、スリフトアウトレット仕様になってるのはこの南口店と原宿店というわけになります。はい、まあ今回ね、そのアウトレットってどんな雰囲気になってるのかっていうのをこの動画でね、商品を紹介しながら、で実際3点で、まあ、ちょうどコーディネート作れると思うんで、その5000円でコーディネート組んでみて、こういうね、着やすいコーディネートいかがですかっていうのを最後やって終わりたいと思います。トレンチコートを皆さん欲しがると思うので、トレンチコートをね、選びたいと思います。あ、どうしようでけえ、でかすぎるかな。なんかまあこれでいいかなって感じで、じゃとりあえずこれで。そういえば皆さん、年始のね、詰め放題セール来てくださった方ありがとうございます。あの動画でね、1日でチケット完売したんですよ。そう、数でいうとね、800枚弱ぐらいなんですけど、1日で完売するとは思わなかったんで、本当に YouTube ってすげえなって心から思いました。ブラウンでいいか、ブラウンで。ガラナニット、ガラナニット着たい。ガラナニット5000円にした。5000円、5000円チャレンジ。これ可愛い、似合うかな。何でも似合う男が僕ですから、ちょっと上からかぼって着てきますね。もうこれめんどくさいんで。はい、着替えてきました。着回しやんの久しぶりだな。はい、で今ベージュのトレンチコートに着替えてきました。でさっき言ったように、柄のニットってこの時期すごいインナーにね、潜めたら差し柄になるので、うわっね、1枚で着たら、ちょっと今僕シャツとかベストの上から着てるんで、若干ちっちゃく見えてるんですけど、まあでもまあまあまあ、普通に着たら可愛らしいはずです。1枚で着てもね、柄って可愛いんでぜひ皆さんこれを機にね、挑戦してみるのはいかがでしょうかね。はい、でコーデュロイパンツは焦げ茶です。焦げ茶のコーデュロイパンツを使ってコーディネートしています。どうでしょうかね。これ3点で、これ金額で言うと、パンツが3900円、柄ニットが3900円、でコートが5900円で、3点で5000円です。お会計、このヤバさ分かります？皆さんマジで25日までなんで、早めに来てください。やばいっす。コートがね、サイズ感大きめでね、動くとこうやってなびくタイプです。なのでこう雰囲気出したい人は、ちょっとこんぐらい身幅と着丈長いやつ選ぶと、なんかこうちょっとね、あー、ファッションっぽいな、あの人っていう感じになると思います。ということで次のコーデいきます。もうワンコーデぐらいでね、ちょっと許してほしいんですけど、今ね僕の格好ね、こうシャツにね、ベストして、今パンツ変えてないんですけど、コーデュロイパンツ、やっぱこのパンツ何でも合うなって今思いました。僕の今日の格好も全然合ってたんで、めちゃくちゃいいっす。ちょっと僕がね、ちょっと着てみたいなっていう、このレザーのジャケット着たいと思います。レザージャケット皆さん普段着ますか？僕はね、一切着ないんで、ちょっとね、着たいなっていう、動画を通して着たいんですよ。こういう感じか。あー、いいね、こういう感じなんだ。よし、じゃあこれに合うパンツ探します。レザー系にね、合うなんてね、何でも合うんで、デニムでもコーデュロイでもチノパンでも、なんだろう、あとはスラックス系でも合いますし、あと俺だったら何でいこう。このリーバイスの505っていう形でね、ウエスト33なんで、ウエスト少し大きいんですけど、ベルト締めて少しゆとり出して履きたいと思います。ラーメン食いて、着替えてきました。はい、デニムですね。まずちょっと調子に乗って少し腰パンしてます。
僕の今日のね格好のままなんで、シャツにネクタイしてベスト着ての上にライダースをね着てます。こういう感じです。はい、着やすいな。フェイクだからこれ、一応ポリエステル系なんで、まあでももうレザーって言っちゃっていいでしょ。もうこういうやつはもうレザーです。ちょっと昔のねキムタクみたいな雰囲気になりたいです。案外ねこの格好結構ねバランス取れてて、ライダースにデニム合わせると結構もうバイカースタイルになるんですよ。バイカースタイルがいいっていう方だったらもう全然いいと思うんですけど、少しファッションっぽくしたいなっていう方はなんかこうやってあえてきれいめなシャツとか、なんかなんならネクタイ締めちゃったりするとなんかこうなんかあなんかそれっぽいなみたいになる気がします。でここで例えばなんかロックティーとか着ちゃうと、もうサングラスかけないといけないレベルでバイカーみたいになっちゃいます。今からちょっとカジュアルさ強めたいんで、中に着るやつを探してきます。あ、ちょっと普段僕があんましなさの格好なんですけど、パイソン柄のなんか柄シャツを着てきました。はい、こういう感じです。これにライダース着たら可愛い気がするな。わー、ちょっとやんちゃスタイルだけど、まあでもこれはこれでいいのかな。どうですか皆さん、ちょっとこうやんちゃスタイルです。やばい、これまずいか、さすがに龍が如くみたいになっちゃってる。パイソン柄のシャツを使った時点でちょっと雰囲気がやんちゃっぽくなっちゃうんで、少しね雰囲気変えた可愛らしい系のシャツ持ってきます。可愛らしい雰囲気にしたいですっていう方はベンズでも女性でも、このね着丈のちょっとこう正方形型のボックスタイプのコートを選んであげると、えびっくりした、マジでびっくりしたんだけど今。これなんて言うんだっけ、赤ちゃんがあれするやつ。びっくりした今、びっくりした。古着あるあるなんですけど、海外の古着屋さんとかで買い付けて日本に届けてくるんで、一回クリーニング挟むんですけど、中にねなんかこうやって私物とか入ってることよくあるんですよ。海外のタバコとかね、なんかコインとかそういうのも入ってたりして、これ初めてですね。怖っ。この可愛らしい雰囲気がいい人はぜひね、こうなんかミドル丈のウール系のコートです。ウール系のコートが特に肉厚で雰囲気がねずっしりするんで、おすすめですね。雰囲気が優しく可愛らしくなると思います。ちなみにこれさっきのデニムのままなんですけど、さっきのライダーススタイルから打って変わって雰囲気がめちゃくちゃ変わったと思います。そう、優しく綺麗な雰囲気になりましたよね。ちゃんとね揚げパンしてます今、さっきの腰パンと違くて。はい、だからこのデニムに関してもさっきみたいなねイケイケスタイルもいければ、こういう綺麗めなスタイルにもはめ込めるっていうね、そういう話をしました今。はい、ということでね、はい、スリフト東京のお近くにお住まいの方とかね、旅行で来られる予定のある方とか、ぜひね、25日までやっていますので、遊びに来てください。はい、YouTube をね、見てきましたって言ってくださいよ。僕ね、めっちゃ嬉しくてすぐ友達になっちゃうんで、コーディネートとかね、もしよかったら、僕でよかったら提案できますんで、なんかあったら言ってください。はい、という感じで、終わります。あ、やべえ、これ大事なこと言うの忘れてた俺。大事なこと言うの忘れてた。なんで今回このアウトレット企画やってるのかって言いますと、ちゃんとこれ理由がありまして、そう、あ、やべえ、ちゃんと冒頭にこれカットで入れようかな。まあいいや。実はスリフト東京吉祥寺店ができます。はい、これね、いつできるかっていうのはね、まだちょっと明確じゃないんでここでは話せないんですけど、スリフト東京の吉祥寺店ができることが決まりました。はい、でその吉祥寺店はスリフト東京のアウトレット店になる予定なんですよ。はい、だからその原宿、下北沢、南口、北口は普段通りのスリフト東京を本来はやらせていただくんですけども、吉祥寺店だけ少しだけこうグレードを下げて、すげえ安くお買い求めしやすいっていうね、そういう店舗にする予定なんですね。で今回はその南口と原宿店でそのお披露目というか、どういった雰囲気になるのかっていうのをね、事前になんか皆さんに知っていただけたらなっていうことで、期間限定のアウトレットを開催してるっていう、そういった話になっています。これちゃんと最初に話しておけばよかった。やべえ、ここまで見てくださってる方本当にありがとうございます。これをね、これを、なんもないわ別に。はい、じゃあまあそういうことでね、ちゃんと多分言い残してることないと思うんで、まあとりあえずこのアウトレットっていうね、古着屋でアウトレットやるっていうのはなかなかない響きだと思いますし、ちょっと新しいね感覚で、皆さんちょっとこう認知していただけたらなと思います。ということで次回の投稿でお会いしましょう。 See you next time!